PC エンジンファンの皆さん、こんばんは、ラックスです。今日の PC エンジンマラソンは677本目、プライベートアイドルをお送りします。 PC エンジンオリジナルのアドベンチャーゲーム、アイドルのメイちゃんとなって、事件を解決していくというね、はい、プライベートアイのアイ探偵とアイドル、ね、アイドルを組み合わせた全く新しい、ゲームでございます。はい、プライベートアイドル、ノーコンキッドさん、すずさん、黒金さん、サンチさん、ゴコメさん、ミオケさん、ゴールデンバーグさん、いらっしゃい。これはもうね、末期の知る人ぞ知る名作でございます。カルメンサンディエゴへ、はい、10個目さんいらっしゃい。すずさんいらっしゃい。プライベートアイドル、はい、発売日、発売元、アラン・プロソーさんいらっしゃい。95年8月11日発売、 NEC ホームエレクトロニクス、スーパー CD ロームラム7800円、アドベンチャーゲーム、高さに一人用でございます。アーケードカード対応です。メモリーベースにもね対応してます。メモリーベースしかもユーティリティ的ですんでね、このユーティリティが本当一番、便利でございますんでね、はい、です。高さん、シャドルさん、ヨシベイさんいらっしゃい。私はこれで、メモリーベースはね移し替えてます。バックアップ、726バイト、1箇所のみですけど、メモリベースがあれば、メモリベースがあれば4箇所増えてね、5箇所に保存可能になります。はい、メモリベース直接セーブもできます。ユーティリティもありますけどもね。10万石さんいらっしゃい。タカさん、カズサトシキさん、シャトルさん、ヨシベイさん、ありがとうございます。はい、それでは行きましょう。プライベートアイドル、ドット絵ながら動画すごく頑張ってますよね。頑張ってる。おじさんありがとうです。3年 B 組ドンパチ先生さんいらっしゃい。ワコアイドル、ヨーソル大戦、プライベートワイ探偵、ワコックス、農協牛乳さん、赤戸大門さん、ワコツンです。アイドル探偵が大暴れ、大暴れ。アイドル、女優、これがナビ、モスコさんが例です。かわいい。あんた、ずいぶん性格が変わってね。和骨です。男女に殺されて改まってんのよ。違う、電話声バンク、データ救世主の決定版でした。悲痛な思いを決意に変える。クラスおじさんいらっしゃい。うるさい、目障りなんだよ、とっとと消えてよ。少女は青春の時を。そのお人形さんは空中に表示されている映像ではない。風なんですね。駆け抜ける、ドワーン、じゃじゃん、じゃきん、伊賀さんから言うと、はい、はい、駆け抜ける一陣を先行でもね、すいません、警告はしてくれる。はい、ユーティリティで来たんで、はい、39個目だね。アーケードカード対応でございます。プライベートライアン、森さんが一番最初、プライベートライアンじゃない、いつもの救済メニューじゃない。はい、あ、結果があるとね、こっちはいいですね。はい、バストアップのグラフィックあるんですけど、そこでいつものじゃない画面、データ管理で簡単に画面ロードがねかからなくなるんで、はい、スーパー CD だと、あのバストアップのために一時ロードが入っちゃうんでね、まあ、オプションでオフにもできたような気もしますけれども、オプションでオフにしたらね、バストアップがカットされちゃいます。開けかがあればバストアップでも大丈夫。フルメタルジャケットだったんですか。まだ上手に喋れないんだけどね。フルメタルジャケット。でも随分上達したんだよ。ナビの話、また大変ですか。ホログラム投影装置付きの人工知性体ですか。最近 CM をよく見ますけど、大したものですね。こんなに表情が豊かだなんて思いませんでしたよ。ホログラムって立体映像のことよ。ゆうこさん、
つまりそのお人形さんは空中に表示されている映像ってわけ。へえ、ゆうこさんって物知り。お、話題の二人さんの CM だぜ。この番組は未来をリードするマルチメディアの MEC が。赤戸大門さん、ありがとうございます。ない CM。 パソコンが古いですね。パソコンは古いけどね、これは最先端。あやかも CM に出てみたいよ。そうすればナビちゃんみたいにあやかも何かもらえるかもしれない。こんばんは、東野さんでしょ。人気も出るし浅ましいのよあなたは。そっか、もとこちゃんったらめいちゃんが羨ましいんでしょう。PCFX もこのくらいの変化していればカツハードになれたかもしれないわよ。アウヒステリー、なんですって。それぐらいにしておきなさい。気が高ぶってると霊に食われてしまうわよ。ほら、もとこちゃんの後ろに悪霊がいるわ。いい加減なこと言ってカンナを脅かさないで。この SMA 能力者、昨日の続きみたいなことを言わないでもろて。ちょっと逆物語かな。カンナよ、あなたこんなことでいちいち気絶してたら今日の撮影なんてできっこないでしょ。猫じゃらし先生、はい、ね、こんなことぐらいで、まあ、ちょっと気絶する方も気絶する方もする方だけど はい、というわけでね、テレビのね撮影のために、このね、山の中にある屋敷に向かったわけですね。はい。とところでどこへ行くんですか。説明がありますかね。はい。仕事だよ仕事。こう見えても女優なんだからね。今日は怪奇特集番組。怪奇特集番組の収録。タイトルは怨霊の館に挑む。怨霊の館に挑む。なんていうか、B 級映画みたいなタイトルだよね。ロケ地にはもうすぐ到着しますから。見る、はい、これコマンド選択式で、途中移動シーンとかね、は、RPG 風のやつですね。もちろんこれ、ナビ。ナビは MEC 社から発売される人工知性体。 NEC じゃなかったんだね。MEC だった。人名はオルカ。オルカ、人工知性体のね、はい、次世代のマルチメディアインターフェースとしてあらゆる情報を提供、はい、と同時に完全なインタラクティブ性を備えたパートナーなんて説明をメーカーさんから聞いたけど、はっきり言って理解できないね。喋り相手になってくれるんですね今日はね、はい、僕がその CM に出演したことがきっかけでメーカーさんからもらったのがナビなんだけど、最初はろくに会話もできなかったよね。会話をね教えていくんでしょうね。はい。最近ではギャグも覚えてきて結構楽しいんだな、これが。はい、じゃあカンナーね。もとこと同じプロダクションらしいけど、バツリドくらいだね。アンは初めて。あ、これメイ、この子も女優さんだよね。性格はもとこと実に対照的。階段が苦手らしいけど、まさか気絶するとは思わなかった。はい、気絶して盛り上げる佐々木さん。はい、佐々木さんは雑務担当の新人、気さくな人でとても話しやすいんだけど。こちらは俳優じゃなくてテレビクルーなんですね。はい、一流大学のオカルト同好会で黒みそやってたって噂も聞いてるぞ。聞いてるぞ聞いてるぞって言うね。で、あやか、ね、メガネっ子ですね。僕と同じプロダクションに所属している子役女優が、子役女優ですね。その階段違う。なんていうか、まあ、体力もないでしょうけどね。結構世話がかかるんだけど。この石田さんがこの間のね、アスカ 120% プレステ版やられてますよね。まあ、それがあやかのいいところなんだよね。
綺麗な人だよね。さっきね、はい、脅したおかげだ。優子さんは霊能力者、自称霊能力者、自称してるだけだと思うけどね。はい、やっぱり怪奇番組に霊能力者は欠かせないってところかな。はい、霊能力者ですね。で、白木さんはロケバスを運転しているのがアシスタントディレクターの白木さん。携帯電話で今から運転しないでください。携帯電話で話し中だけど顔色が悪い。携帯電話で、でも PC エンジンのゲーム中で携帯電話が出てくるっていうのもね、いいですね。もうこの時がもう96年ですから、もう持ってる人持ってたんだね、もうね。はい、はい、そして、さきちゃんと元子ちゃんね。以前一度共演したことがあるけど、そうじゃまだ凍りつかなかったか。気が強くて、今一つ馬が合わないんだよな。ちょっと馬は合わないね。ちょっと、はい。で、沢田さん。沢田さんはカメラさん。カメラマン。早くやったりする。悪いけど、27歳にしては老けて見えるよね。27歳。ね、ちょっと老けて確かに見えますね。篠田さんは照明担当の篠田さんは気難しい顔をしてほとんど喋らない。よくわからない人だよ。27歳 OL じゃないですけどね。はい、ディレクターをはじめとするメインのスタッフはもう1台のバスで先にロケ地に行ってるんだよね。2台で行ってるんですね。はい、今頃は撮影準備に追われてお忙しなんじゃないかな。殺人事件がなんかね、はい、まあどんなことが起きるのかな。どうしたし、なぜバスを止める、まだついてないだろう。おっと、あの今ディレクターから連絡があったんです。どうもメインスタッフのバスが道に迷ったみたいで到着が遅れるみたいなんです。まあ、メインスタッフは到着が遅れる。あらら、本当に撮影が遅れるわね。撮影が遅れるわね。ええ、すみません。お前が謝ることじゃない。遅れるんなら仕方ないだろ。とりあえず俺たちだけでも先に行こうじゃないか。はい、先に行こうじゃないかということで、神話テテン、闇夜のレイニッシュクライ。タイトルの前に山村美里上村さんを知ってると殺人実感にもなりかいますって感じだよね。本当にここで撮影するわけ？はい、います。木造の2階建て、ずいぶん古い建物みたいだけど、さすがに崩れそうな様子はないね。うん、耳を澄ます。静かだね。僕たちの声以外は何も聞こえないよ。話してみましょう。犯人は何が出てもおかしくないような廃墟だね。百物語じゃないですか。ドキドキしてきちゃった。廃墟、怖いね。廃墟ですか？難しい言葉ですね。ドロジ下がりです。あやか、ナビちゃんより頭いいんだもん。これは陸の孤島になるパターン。ん、分かってる。カンタ、しっかりしなさいよ。このぐらいで怖がってちゃ女優にはなれないわよ。そうよ。うん、でもでも怖くて気が遠くなりそうなの。今だ42だだ。そっちだとホラーになっちゃうね。はい、ゆうこさん。ゆうこさん、どうしたんです？ぼーっとしちゃって。あ、ごめんなさい。なんでもないの。なんでもないのよ。うん、スタッフ撮影予定が狂ったからかな。何か揉めているみたい。話しかけられる雰囲気じゃないね。まあ事務所がね、 やってくれっていうことでしょうね。はい、まだ話すかな。早く中に入れないかな。早く、ドキドキしてきちゃったよ。まあ本人は参加したくなかったでしょうけれども、やっぱりこのね、驚いて、そう、驚いて気絶した、びっくりするね、もう過剰に驚いてくれる人が一人はいた方がいいっていうのね、おそらく。おっ、バスティール2でおなじみのこの拡大フォントが使われてますね。はい、あ、また気絶した。あららららら、ちょっとしかし気絶しすぎじゃないですか。ちょっとメイン、見てないで手伝ったらどうなの。うん、まあ同じところですね、会社とはね。ヒューネックスさんでしょうね。はい、大丈夫、気絶してるだけよ。それよりもどうするの？
時期に雨が来るわよ。まあ確かにね、あ、もうちょっと耐えてほしいわね。あら、雨が。そうですね、とりあえず洋館の中に入りませんか。あ、そうです、丹下さん、すごい。いいや。おいおい、そう困らせないでくれよ。どうせ撮影は中で行うんだし、メインスタッフたちが来るまでに準備は済ませておきたいんだ。うん、それはもっともだ。ま、怖いんなら一人でバスに残っててもいいんだがね。ちょ、冗談でしょ。もう拡大はしててはね。洋館の中身はいるとか、すごいバラエティ番組ですね。洋館じゃない。はい、入りましたよ。うへー、雰囲気バッチリ。あ、早く立たなそうですね。あれ、ナビちゃん怖いの？言葉に詰まってるよ。人工知能が怖いってあるんだ。ドンピーさんあれです。いいえ、そんなはずありませんです。ただ上手に話せないだけです。これはスイートコーンですね。もっと勉強しなきゃね。ちなみにこれシナリオが3本だったか、3本が4本入ってますんで、3本だったかな。はい、まあ1本目2本目3本目だ。まあ1本目は洋館もの、2巻目が島物だったかな、3巻目がまた別のね、はい、感じで3本それぞれ。ねえねえ、めいちゃん、はい、ちょっと歩き回ってみようよ。違う舞台を、舞台の話がね、楽しみます。まあ1本ね、大きなストーリーっていうのあるんですけどね。それじゃあですね、めい、十字キーを押した方向に歩けますです。はい、それから人に接触している時に1ボタンを押せばですね、親切、その人に話しかけることができます。はいよ。気になる場所を調べたいって思った時も、その場所の前に立って1ボタンを押してくださいです。はい、こんな風に探索コーナーがあるんですね。あとですね、2ボタンを押せばコマンドが表示されます。十字キーでコマンドを選んでからですね、1ボタンを押してくださいです。はい、はい、これ人物でね、説明があるんですけど、これね、ここはなかったと思うんですよ。シナリオ2かな。もうあらかじめね、もうね、殺されてしまうとかね、説明があるときあるんで、ネタバレになっちゃうね。ネタバレを見たくない人は、この人物は先に見ない方がいいですね。後から見た方がいいですね。はい、先にもう人物見ちゃうとね、殺されてしまったとかねもう先の展開の説明はありますんでありますんで、見ない方がいいですよ、先にね。どうした、あんまり勝手に動き回るなよ。はい、ホラーもの失格では、見ちゃいけないねあ、実はホラーの展開じゃないですけどね、ちゃんと動機とか犯人がいますんで、はい、ちゃんとミステリーですかね、はい、なってますんで。ホラーなっていうかね、超常現象とかは全部変え、ずいぶん古いみたいだけど、はい、ちゃんと崩れたりしないでしょうね。トリックとかありますんでね、それを解いていくわけですね。噂にたがわぬ結構前だと思いますね。ところで知ってますか、なんかヘビ飼ってる人が人気だったのを覚えてる。この屋敷で20年前に何が起こったかなんかなんで人気だったか言うと忘れたけど、ね、なんかヘビを飼ってる人がなんかいい加減なこと言わないで、人気だったような気がするんだよね。不謹慎なんだから。ヘビ飼ってる人なんかよ、態度悪い、覚えてないけど。いいんですよ、気にしてませんから。99個目だよね。はあ、困ったことになりました。まさかこんなことで撮影の予定が狂ってしまうなんて。はあ、2階にダブル行こう。あら、おい、あんまり勝手に動き回るな。おい、あら、いよいよ降ってきましたね。降ってきましたよ。白木、部屋に案内してくれ。下見に来たことがあるのはお前だけなんだからな。あ、はい。はい、まあね、こんな洋館の中何事も起きないはずはなく。こちらです。ついてきてください。京子さんあれです。めいさんと彩香さんはこの部屋を使ってください。メインスタッフたちが着くまで自由にしてくださって構いません。それじゃあ失礼します。はい。白
主役の声を当ててる小野寺真理子さんってうまいけど声優活動2年間で引退したらしいです。やったー、 CM 館だって。ねえねえ、館の中を探検しようよ。何か病気とかですかね、何かあったのか、病気とかね、パワハラかセクハラか。カンナ、気がついたんだね、よかった。ごめんね、迷惑かけちゃったけど、でももう大丈夫だから。親との約束らしいです。あ、親との約束だったんですか。まあじゃあしょうがないですかね。まあしかしなんか、おっと、なんだろう。およ、メイさんたちもいかがですか。ジュースならたくさんありますから遠慮なく飲んでください。ジュースもらっときます。なんかあ、いただきます。引退じゃないならよかったのかな。はい、どうぞ。何のジュースだろう。喉が渇いたらいつでも言ってください。それじゃ失礼します。はい、なんかジュースを。ところでこれからどうするつもりなの。彩香たちはね、館の探検に行くんだよ。楽しそうね。でも気をつけた方がいいわ、レイが騒ぎ出してるから。もったいないなって感じ。もったいない。はぁ、レイですって。いい加減なこと言ってカンナを怖がらせないでよ、エセ霊能力者さん。行きましょうカンナ。今回は気絶しなかった。うん、どうも嫌われちゃったみたいね。そうなんだ。でも本当に気をつけた方がいいわよ。何か嫌なことが起こる気がするの。うん、なんかそうなんだ。はい、これね、探索で調べることができますよ。他の人たちは？スタッフはロケバスまで荷物を取りに行ってます。タケノコチャンネルさん、他はすみません、僕も知らないんです。オルゴールだ。オルゴールだ。こんなに古いのがよく動くね。そうね、それにしても綺麗な音色、なんか懐かしいわね。オルゴールが鳴っている。うん、ここはボロボロですよ。ゴルゴルゴル。サイキックディレクティブシリーズ、このくらいの時代だと1トラック目とか旧システムカードの遊びはある？あ、もうありますよ確かね。はいはい。あとクリアした後おまけでね、いろいろおまけが結構なんかおまけがあった気がする。おまけモードね。あといろいろおまけも充実してましたね。はい。なんだこれは。ボイラーみたいですね。そりゃわかるけど大掛かりすぎない？お湯を沸かしたり暖房に使うとしてもこんな大きなボイラーが必要だとは思えないんだけど。調べる。それにしても大きすぎるよね。発電機でも兼ねているのかな。ポロリありませんね。それにしても大きな釜だね。よいしょっと。なんだろう、この白い石。骨ですよ。骨が。骨？何の？京子さんあれです。白骨。それは分かんないです。な、骨が誰がこう焼かれたのか。事件で浴室か。シャワーでも浴びたい気分。シャワーシーンあった気がする。ポロリはないけどね。はい。シャワーをね。まだ今確かダメだったはず。さすがに無理か。水が出ないからね。水が出ないんだもんね。フライドチキン。確かなんか怖いですね。しかし汚いトイレだね。うん、こんなところで、ね、まあ、誰も掃除なんてしてなかったんだから当然だろうけど。裏庭は大雨だった。もう雨降ってるわけだよ。これは水道局を訴えるレベル。もうここから出てくるな。それにしても暗いわね。たく、電気もつかないのかしら。あら、降ってる降ってる。ひゃー、すごい雨だよ。沢田さんたちは大変だね。
ねえねえ、もう中に入ろうよ。無理やり中に入られた。どうしたの？外に何かあるの？篠田さんたちが作業してるの。こんな雨の中なのに。風邪をひかなければいいんだけど。優しい子ですね。はい。地下室なかったっけ？どっか。ここだ。ここ出られない。どこから地下があったような。ここだ。鍵がかかってるね。鍵がかかってた。このドアは開かないよ。楽しい時間もあっという間。あ、もうあっという間ですか。物置みたいだね。はい、こんな感じで、まあね、しばらくしたら事件が起きてしまうんですけれどもね。はい、それを解決するのはこのメイちゃんとテレビの前のあなたたちでございます。見事事件をね、解決してください。これコマンド層あたりじゃね、解けない。変な匂いがする、ちゃんとね、推理パートみたいなのがありますんでね。はい、ようになってますんでね、やりごたえもありますんで、はい、ぜひともね、事件を解決してみたらいかがでしょうか。3480円、負けプレ2399円、ぜひお買い求めください。事件を解決するのはあなたたちです。はい、それでは、あ、安いですね。末期でね、オリジナルタイトルで出来もいいのに安い。しかもメモリベース、ユーティリティ付きですんでね。はい、使い、メモリベースを、持ってる人はこれね、一本あった方がいいですね。はい、天の声番組だってことです。そうでございます。オンリーオン PC エンジン、アニメになったやつはね、あの FX に収録されてますけども、はい、アニメがね。ただこのゲームとしてはこの PC エンジン、オンリーオン PC エンジンで、なんで FX でアニメがあったぐらい、アニメがあったぐらいですね。リメイクとかされてませんのでね。はい、これ移植とかね、これあのミニとか2段があるなら入れてほしいタイトルですね。はい、前回は 11.1% でした。テレッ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 テでけでけでん。あ、 1% 増えてる。 11.1 から 12.1、 ちょっと増えた、1人増えた。てってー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 。はい、やりました。末期のね、名作アドベンチャーなんで、皆さんもぜひともねゲットしてみたらいかがでしょうか。今日はプライベートアイドルをお送りしました。明日の、マラソン枠は、明日はあのプリンセスがやってきます。オツでした。はい、オでした。オツでした。はい、オでした。オツ、はい、オでした。プリンセスがやってきます。はい、オでした。オツオツでした。今度はどんなプリンセスかな。どんなプリンセスかな。オツオツでした。はい、オでした。ザツプリオツ。はい、オでした。オでした。オツでした。はい、オでした。オツでした。プリメさんがもう出た。プリンプリンかな。プリメ3かな。オツオツです。プリンプリンかな。